し、明日の仕込みパーペキだわ。これそっちどんな感じ、エルッチ。朝シーメイの片付けなら秒で決めたわ。ついでに掃除もしといた的な。ザース、エルッチの手際マジパネーわ。トモちゃんは？ファンシーメも準備できまクリスティよ。あとは夜になったら温めて盛り付けるだけでいけっから。ってことは？丸一日フリータイム。もうグラサイ無人くん、団長たちも街でがっつり目に化けてる的な。最近はちゃめちゃに忙しかったしな。久しぶりに休暇取るって聞いてみんなぶち上げだったもんな。つか、そしたら点上げ具合ならパリピとして負けらんねえぞ。そんじゃ俺らも点上げ上げまくりスティでいっちゃいますか。これはローアイン殿、お疲れ様です。お、たーくんじゃん、一人で残ってた。はい、本日は鍛錬をどこで行おうかと考えていた次第です。てっきり先輩方はすでにお出かけになったかと。いやー、キッチン片したり夜の準備的な作業がそこそこ残っててさ。飛ぶバード汚れ残さない的なノリ、がっつりめに休憩取る前に宿題やっちゃおう的な。休みでも腹はペコリーヌするべ。グラサイ専属料理人としてそこだけは絶ゆるなんだわ。あ？気球団全体が休暇を取る中、先輩方が休みを返上しておられるというのに。そのご苦労に自分は今の今まで考えが及ばず、なんたる不覚、なんたる無神経。いや気にすんなし。つうか俺らもう町に行くとこだったし、休み返上ってのは盛りすぎっしょ。逆にたーくんこそ休むべきじゃね。最近ガチめに忙しかったし、団長の優しさ考えようぜ。あんま鍛えてばっか言っと、いざって時疲れて動けねえべ。メリハリとかマジ大事よ。そうそう、あれだ、ゴールデンタイムとか超回復とかなんかそういうのあるじゃん。あ、それなんか聞いたことある。筋トレ系のワードだっけか。確かにおっしゃる通り。いや、しかし負傷の身では。今はマッチを極めるより心の解放感が重要だと思うんだわ。たーくんも俺らと遊び行くべ。つかもう昼だしな、ドリバーランチ行かね。
それではお言葉に甘えてご一緒させていただきます。お誘いいただき誠に光栄です。たーくん勝てーわ。これからお休みよ。肩の力抜けって。はい、りょうです。そんじゃ今日のメンツ決定。一面四人で休暇楽しんじゃいましょう。ウェイ。休日の過ごし方のご指導ご鞭撻、何卒よろしくお願い申し上げます。だから勝てー。